2023年夏アニメ、豊作か不作か、ぶっちゃけ事前予想。はい、今回もやってまいりました。どうも、リキトです。というわけで、まあ、最近ですね、来期は豊作だと、来期の注目タイトルはこれだみたいな、動画を非常に、多く見るようになりました。もう気づけば、今日動画上がったのは6月が撮ってるのは6月17日なんですけど、もうあと2週間ぐらいで来期が始まるぞというところでね、僕もなんか慌てて動画撮ってるというか、僕もなんかすごい、あ、来期じゃないかということで、来期について話したいぞと思った中で、ちょっとこれを話すべきだというところで話していきたいんですけど、まあ、来期どんな国なんだろうっていう、まあ、事前予想みたいなところです。で、まあ、僕はもうぶっちゃけ思ってることを言うと、豊作、豊作って言われてるんだけど、いや、まあ正直僕は来期、めちゃくちゃやべえんじゃないかなっていうのはもう単純に思ってることです。まあもういろんな YouTuber さんとか上げてる動画を別に事細く全見たわけじゃないんで、なんかタイトルとか見てただけなんですけど、かなりやばいっすよ。めちゃくちゃやばいと思いますよ。まあね、我々にはね、2023年冬アニメという、まあ、悪夢のね、クールが、やっぱもうちょっと前というかもう前期か、もうあれはまだ今んとこね、今期は、春アニメですから。うん。でもあったんで、まあ、それよりはすごいいいかなと思ってるんですけど、夏ってそもそも、不作なりがちなんですわ。もう2022年夏なんてもうやばかったやん。だって。もうやばかった。2022年じゃないわ。2021年夏か。2022年夏はね、リコリコとかあった時だから、なんだかんだやっぱあれは不作とはまず言わないかなと思いますけど。で、なんかね、じゃあ、お前2023年夏何がそんな不安なんやってところなんですけど、新作よ。新作っす。続編はね、やっぱめちゃくちゃ強いっすよ。めちゃくちゃ強いから、まあ、正直、来期終わった時に、あ、これ不作でしたって簡単にはまずならないで、まあ、正直不作って僕は言わないかなと思ってんすけど、まあ、でもね、やっぱ、その、マイクル言ってんすけど、やっぱ新作の盛り上がり、もっと言えばオリジナルアニメの盛り上がりって、めちゃくちゃ大事なわけですよ。もうめちゃくちゃ大事。で、まあ、今期やっぱめちゃくちゃもう、強いのはやっぱタイトルがそもそも強いわけよ。まあ確かにオリジナルアニメでね、めちゃくちゃ強いっていうのはね、なかなかないかもしれないですけど、まあ、ガンダムとかね、まあ、デレマスとか、まあデレマスは正直アニメなのか、あれは。ガンダムとかもオリジナルアニメっちゃオリジナルアニメなんだけど、っていう中で、漫画原作はね、非常に、まあ今期春アニメは強いっていう中で、まあ来期はですね、やっぱ続編タイトルがもうものすごく強い。まあ一番の注目、まあ来期間違いなく派遣取るだろうっていうのは呪術廻戦2期ですよね。海玉玉鉄、そして、渋谷事変というところで、まあ呪術廻戦で最も面白いと言っても過言ではないところが、アニメでやります。で、まあ唯一不安なのはやっぱ監督が変わるところというところなんですけど、まあやっぱ1期があっての2期なんで、大丈夫だろうっていう見方が大半で、僕も正直やっぱ大丈夫なんじゃねえの PV 見てもクオリティやっぱ非常に高いですし、まあ、よっぽどなことないがいいや、まず、まあ、話が、まあ、そもそも根本の話が面白すぎるんで、なんとかまあ、みたいなことはなんないだろうっていうのが、まあ、僕は思ってるし、まあ、大方の予想でもあるかなと思います。まあ、これは間違いなく来期派遣だな。これ派遣タイトルって言ったら、まあ、呪術になるかなというのは思います。円盤も強い作品ですしね、女性人気も、ゲト、五条という、この二人はね、ものすごく人気らしいんでね、ものすごく人気みたいなんで、まあ、より、まあ、爆発的に人気あるんじゃないかなと思ってます。はい。で、続編の2タイトル目って言ったら、無色転生2期ですね。私も、こうやって T シャツも買わせていただきましたし、後ろにはタペストリーもあると思いますし、円盤もですね、無色転生は、バトルアミーの円盤とかまず買わないんですけど、無色転生ハマりすぎて買いました。ただ、無色転生は超ビッグタイトルなんですけど、ちょっと正直不安なんですよ。僕は正直不安で、それはやっぱ監督が変わるとか、制作人的なちょっと結構スタッフが抜けたりしたみたいで、やっぱお兄ちゃんおしまいってやつとか、まあやってたんですね。そのタイトルが2023年冬アニメやってたんですけど、無色転生の円盤売れたんだけども、とか、無職先生一気にやっぱクオリティ下がるんじゃないかって結構言われて、僕も BV 見る感じに結構不安を持ってます。で、また学園編っていうのをやるのかな、無職先生2期に関しては。その内容的にも意外と賛否が分かれてるとこで、僕は正直ちょっとファン結構不安を煽られてるとこもあるんで、僕は正直ちょっと不安結構あります。はい。まあでも、PV 見た感じで僕はそっちの感想としては、めっちゃ話は面白そうです。まあ、でも作画は正直不安というのが、まあ、そっちのところ。で、3タイトル目。ブリーチ、千年結界。これは間違いないです。これ間違いない。これ外れるゼロ。はい、なんで、まあ、やっぱこの3タイトルが異様なぐらい強いんで、まず、来期っていうのは。っていう意味では、もうまず不作だっていう風にならないんだけど、まあでも、例えば、この作品が順調に盛り上がったとして、じゃあそのクールが盛り上がるかって言われたら、やっぱ新作がやっぱ鍵を握ってくるわけなんですよね。で、来期は、続編以外にも結構そのスペシャル的な作品でね、五等分の花嫁とか、あと、ホレミアピースとかね、こういう作品もすごい強かったりするんですよね。まあ、あとは、続編って言ったら、私がね、私はボロクソ言いながらハマったり、スパイ教室2期とかね。
ハタマオニキはもうボロクソに言っても多分空気になると思うんですけど、ハタマオニキとかね、うん、まああったり、あとブンスト5期とかね、続編は非常に強いですね。正宗くんのリベンジね、これ2期かな、ありますし、物語、あ、これ2クルメなんだ、物語、僕これ普通に楽しみにしよう、はい、というとこでね、まあ非常に、続編もの、強いなっていう感じ。あ、現実のヨハネとかもやんだね、うん、っていうとこで、あの非常に続編もの、あ、まあ死神坊ちゃんと黒目でもやんのかっていうとこでね、はい、まああの続編はもうめちゃくちゃ強いです。めちゃくちゃ強いんで、別にここだけを切り取ってみたら豊作ってなるかもしれないんだけど、やっぱその盛り上がりとか、やっぱいろんな層が、いろんな人がこう楽しめるクールになるために、やっぱ2期がどんだけ面白くてもさ、1期を見ないとまずいけないっていうとか、やっぱハードルが高くなってくるわけですよ。で、呪術廻戦にしても、無色転生に関しても、1期って2クールあるわけなんですよね。結構いきなり見るって言ったら大変なわけなんですよ。って考えた時に、まあ、ブリーズだってどんだけ見んのって感じなんで、そういう意味ではね、やっぱ盛り上がりにくいクールなのかなっていうのは僕は思ってる、ライキです。まあ、そっちのところで、やっぱ新作は圧倒的に不安。で、まあ、今んとこね、結構やっぱマークしてるところで言うと、やっぱ結構話題やってんのはさ、あの、好きな子がメガネを忘れた、PV もすごい斬新でね、もうこれも面白そうだと思ってます。とか、あとゾン100、これはなんかガンダムの枠でやるみたいなんですけどね。とか、あとはダークギャザリング、これも楽しみにしてます。結構ね、楽しみにしてるタイトルは別に僕実はあるんですよ。あるんだけど、じゃあ、推しの子みたいに跳ねる作品があるかと。ボザロとか、リコリコみたいに跳ねるかって言われたらやっぱ相当厳しいんじゃねえよって僕は正直思ってることで、まあ別に面白い作品があればね、十分盛り上がる可能性はあるかなと思ってます。ゾーン100超えてなかったっすかね。ダークギャザリングはね、何やったかな、誰かなんかアニメ YouTuber の人だと思うんだけど、めっちゃおもろいですよみたいな聞いたね。僕もすぐ PV 見た感じ、雰囲気は面白そうだったんで、とかね。え、とにかく可愛い女子高編って何これ、え何これ、完全新作エピソードでちょっとなんかすごいの見つけたんだけどとにかく可愛い女子高編やるらしい、ちょ早く見てよ、はい、というところで、あとそうか、続編のカノカリさんっていうのもあるね。めちゃくちゃやっぱ来期続編が強いなってのは思いますけどね。で、あとあれ、宇宙の会社の小さい先輩の話、先輩有罪怖い話みたいなタイトルなんですけどこれも楽しみにしてたりとか、あと聖者無双、これはなんかおもろいと聞いてない、7つの魔剣が試合する、あとライアーライアー、これラノベの注目枠になってくるのかなっていうところで、まあ、オリジナルはちょっと未知数なんですけど、 AI の遺伝子だっけ、これとか面白くなるんじゃないかとかも聞きましたけどね。あと私の幸せな結婚か、あとルロケンのリメイクとかあったりとか、っていうところで、まあ、やっぱ注目タイトルはね、別にもちろんないわけじゃないですけど、やっぱ新作はやっぱかなり不安かなって僕は思ってて、っていうのはやっぱ漫画原作のこれは絶対強いよねって、秋で言ったらあの早々のブリレンとかだ、なんかそのもう明らかに強いみたいなのないんですよね、来期っていうのは、っていうのは相当不安なんですけど、まあ多分その今までのその過去クールを見てる人にとってはその続編ものやったらめっちゃ強いんで、そこはまあ間違いなく楽しめるかなっていう感じですよね。あのジャンル的にもすごい豊富で、そう、続編はまず盛り上がるかなっていう感じなんですけど、続編ってやっぱ盛り上がりにくいね、そもそも。っていう意味でやっぱ新作、さっきタイトルたち、どれも注目タイトルがすごい多くてね、別に僕も楽しみにしてて、全く来期何も見るやつねえとかそういうことを言うつもりで、もとないんですけど、まあ、とはいえちょっと豊作ってなるかって言ったら、だいぶ懐疑的な見方を僕はしてるかなっていう感じですね。ぶっちゃけなところ。まあでももちろんね、こう、実はね、あの、リコリコとかも、僕当初、絶対面白いとか言って、全く言ってませんでした。リコリコもエンゲージキスも大こけするんじゃないかっていう感じで言ってたんですね、僕。リコリスリコイルってさ、やっぱ、足立監督、SCA の創作官で監督普通に言うのは初めてだったわけよね。初監督作品のオリジナル。やっぱ、いくらキャラ可愛くても、お前難しいでって思ってたんだよね。もう、これがもう大外れだったわけですけど、もうほんとね、もう嬉しい大誤算っていう感じだったんですけど、もちろんやっぱそういうタイトルって、やっぱ出てきたりもするんで、そこはやっぱね、ある種期待を膨らませていきたいなと思ってますし。まあ、ラノベ原作はね、やっぱ正直かなり難しいかなって僕は思ってます。あんで期待されてたスパイ教室もね、もう失敗教室とか言われて、もう2期もめちゃくちゃ空気になる気しかしないんですけど、出るか起きたり、もしてるんでね、まあ、かなり難しいかなと思ってますけど、まあ、ひとまず、続編もらうのは僕はどれもめちゃくちゃ楽しみにしてますし、まあ、新作うまくね、上がってくるとまた嬉しいなというのは、思ってます。まあ、新作はもう盛り上がってくれば間違いなく豊作っていう感じになってくるかなと思うんですけど、まあやっぱ続編は強いんだけど新作はってなりがちな、クールかなと思いますけど、まあいつも夏とは正直違うかな。まあ、去年のね、夏もなんだかんだまあ別にやっぱ、まあでも、リコリコはやっぱね、相当なんか頑張ってくれたなっていう。もう新作やったらリコリコと伊勢川おじさんぐらいしかやっぱね、強いのなかったね、そのなんか世間的な感じで言うとね。
っていうのはしてて、まあ、続編だとやっぱ妖術とか、まあ、アビスがやっぱり上がったね、まあ、サマレンもあったしっていう感じもしたので、やっぱ去年の夏は全く不作じゃなかったなと思ってますけど、むしろほ、まあ、普通から豊作ぐらいかなという感じで、やっぱその分秋とかね、うん、まあ今期の春とか、うん、すごかったなって思ってますけどね。やっぱ今期やっぱすごい充実してるんですよね、タイトルが、うん、なんかある意味盛り上がりかけられると僕は思ってます。やっぱビッグタイトル多すぎるんで逆にね、うん、っていう意味ではまあ来期の方がね結構その予測不能な部分は大きいんで、そこをまあ僕は楽しみに、僕は実際原作読んだ作品もたくさんあるんでね、うん、いうふうには思ってます。はい、ということで来期の、事前予想というのはこんな感じでしょうか。僕はタイトル出してない中でね、これ絶対おもろいぞみたいなのあったらぜひね、またコメントいただけたら僕また調べます。またもっと詳しく調べて、もしかしたら開幕前ランキングとか、上げるかもしれないし、まあなんか前作品紹介とか動画も上げるかも、知れないというとか、あテンプルってね、あとあれか、これあのなんだっけ、グランプルの作者ね、新作とかもあったりとかね、うん、っていうことで英雄教室、あやトラもね、魔王学院とかもまた、やりますけど、未知数だね、未知数だけど、まあかなり厳しいのかなって正直思ってて、うん、いう中で、まあ続編やっぱ間違いないかなと思いつつ、無職は不安なんで、まあ、あの、同時賞はね、まあよく聞かれますけど、無職と、呪術回戦やる予定なんで、木曜の深夜と日曜の深夜かな、うん、っていう感じで予定はしてますんでね。まあ、結局続編、新作はもちろん出てきたらやるかなっていう感じくらいなんで、うん、まあまた来期もね、楽しみに。まあ、動画もね、いろいろ上げていきますっていうところなんですけど、皆さんの事前予想、まあ来期、豊作なのか、不作なのかとかもね、またこのタイトル注目とか、このタイトルやばそうだよとか、なんかこれ絶対終わりやばいぞみたいな、X1 みたいになるぞみたいなのがあったら、どんどんまたね、コメントで教えていきます。大変嬉しいです。ということで、まあ、僕のね、来期のぶっちゃけ予想というところでございました。最後までご視聴いただきありがとうございました、ね。よろしければチャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。ということで、今回の動画は以上とさせます。最後までご視聴いただきありがとうございました。